ママ、すごない雨。めっちゃ降ってるけどこれ。あ、亀蔵中入れだった？こんだけ一気に降ったら亀蔵も水没してまうもんな。ほら、俺って一滴も雨に濡れてないタイプやん。こういう時はまあ野生稚語って飼われとってよかったかなと、感じる時か。ほんまよかった。これ見て、外。これゾッとするもん、これ。ほんまに。外におるんやと思ったらゾッとしてんやんか。やはー、この雨ん中チュンチュン飯食いに来たでこれ。すごいわー。考えられへんわ俺やったら。はあ、見てるだけでケツがこそっぱになるわこれ。アホ、原産国のお前南アフリカやったら俺もこうやって生きていけると思うんや。日本やししゃあないし河原立ってんやんけ。お前そこんとこ分かりや。腹立つ。もうケツも噛んだるわこれ。その辺の言葉にはちょっと気ぃつけてもらうのな、ほんまに。俺もちょっと言い過ぎたけどなママ。そやけどほんまたくましいわチュンチュンな。ほら見てみママ。おいしいな、おいしいな。よかったな、ここに食べ物あって。ほんまよかった。ようさん食べとかな、体冷えるしな。そやけどほんまよう降るな。暗なんのも早いやろから早食べて帰るな。そやけどこんな雨やったらもう布団も何もベッタベタなってるやろな。確かに。お前んとこ低い坂に流されてへんけ？流されとったら今日止めてくれへん？かめへんけど家作り直すんは手伝えへんで。かなんわ、現金出えへんやろか。お前住民票とかあんの？あらへんよ。出えへん。ママ、俺南アフリカでも無理かもしれへん。